こんにちは、ゆうです。お久しぶりのビッグボスカワウソですね。はい、無課金闇属性縛り。この前ね、ガチャね、ワンピース全アカウント一気に引いちゃったんですけど、まあ多いし、なんか深くも語れへんし、じゃあ一個ずつやっていこうかということで、はい、ちょっと一個ずつやっていきます。はい、あ、なんか届いてますね。あ、クリア称号、あ、さっきやったんや。はい、これ保護させていただいて、まあ、宝石100個受け取るのも忘れてました。ガチャ動画撮る前に受け取っとけよっていう話ですね。はい。でね、このビッグボスカワウソ、あの、ワンピースのキャラといえば、はい、こちらがビッグボスカワウソのワンピースキャラですね。ロビンちゃんが3体いて、バギー船長も2体いて、ドフラミンゴも、ドフィーもいて、キッドもいて、まあ、ビッグマンもいて、っていう感じで、あ、まあ、レイリーさんはね、交換しました。あの、黒メダルがあったので、全然育成とかまだまだなんですけど、まあ、ちょっとね、あの、柴犬丸にかかりっきりでね、今回は。はい、それでね、ラインナップ、はい、見ていきましょう。闇属性でね、唯一持ってないのがね、まあ、シャーロット、カタクリのお兄ちゃんですね。まあ、カタクリのお兄ちゃん狙いで、はい、10連。引いていきたいと思います。まあ、ビッグボスちゃうわ。ビッグマムとね、相性もいいんでね。はい、それでは行きましょう。あ、ちょっと待ってくださいね。ユーザー情報の購入歴、無料配布分101個でございます。はい。それでは、でね、はい、行きまーす。いやー、ビッグマムはね、もう一体出てもいいんですけどね、全然。はい。あ、ハンコック。ハンコックは初ゲットですね。武器、おー、強えなこれも。はい、じゃあ次。はい。今回はね、ちゃんと広告ガチャ引いてきましたよ。バギー船長、はい。いや、なんかやばいことになってるらしいですね。なんか、原作の方で。めちゃくちゃ偉いことになってるらしいですね、バギー。千葉さんのキャラですね。はい、お願いします。ほんま、片栗のお兄ちゃんがいたらね、自陣でね、ビッグマンパーティー組めるんです。おー、ドフィー。ドフラミンゴはね、まあ、操作時間5秒っていう点で、まあ、パズル力難民の僕からしたらもう無理ゲーなわけですよ。はい。はい。お疲れでした。はい。まあ、キャラとしてはね、いいキャラしてるんでね、あ、次出たらアシストを見よう。はい。おー、ロー。ローは嬉しいですね。はい。シャンブルス。かっけ。神谷さんかっけ。でね、リダチェーンの武器もあるんで、まあ、これはもう、値ですね。はい。まあ、闇属性芝居なんで、武器は何でも OK なんでね。はい。ちょっと、はい。あー、マルコ。マルコね、武器結構強かったんですよね。まあ、3体所持か。これ結構強いですよね。結構どころじゃないですよね。まあ。はい、あと、5回。はい。片栗のお姉ちゃんが出ない。まあ、出て、最悪サブアカで用意するけど。おー、ジンベイ。ジンベイはね、もう。鬼ヶ原聖剣。はい、いいお声。あ、50% 以上強化2つなんか、おー。こういうのもね、やっぱいいところですよね。1個のアカウントずつやっていくと。はい、片栗のお兄ちゃん出てよ。バーギー、めちゃくちゃ出るなぁ。派手にやったのに決まってんだろうが。はい、ちょっとあと3回。もう石回収できるとこないんでね、もうこのアカウント。先に100式とかクリアしちゃったんで、なんなら100式の称号も持ってるんで。あー、ロビンちゃん。ロビンちゃんは嬉しいんですよね。ミルフルール。おお、長い。ボイスが長い。はい、これは、まあね、ちょっと武器見てみましょうか。副属性闇にできるんや。おー、すごい。はい、あと2回ですね。はい、片栗のお兄ちゃん、出てください。あ、でもこれならビッグマム。ビッグマム、
ビッグマン、ビッグマン、ビッグ、よーし、おひげ。はい。あ、でも初ゲットですね。はい。これ武器、いやスキブ2つか、これは強えな。なんかね、変身キャラに遅延覚悟でスキブガンブリにして使ったら良さそうっすね。これはいやさらそう、片栗のお兄ちゃん、もう自分で用意したいんよ、この100ビッグボスカワウソで。お願いします。あ、固まっちゃった。いやー、じゃあビッグマン、ビッグマン、ビッグマン、カイドウ、カイドウさん、ああ、初ゲットか。いや、これは、でもこの武器めちゃくちゃ強いんで、はい、ありっすね。はい、それでは結果見ていきましょう。はい、こちらですね、結果といえば、はい、ハンコック、バギー、ドウ、フラミンゴ、ロー、マルコ、ジンベ、バギー、ニロビンちゃん、白ひげ、カイドウ。はい、はい、はい、はい。なんとね、片栗のお兄ちゃんだけ出なかったっすね。いやー、杉田さんの声ね、このアカウントでもいつでも聞きたかったんですけどね。ちょっと交換状見てみましょうか。はい、ビッグマムがですね、あ、すいません、ちょっとメガネをしてたもの、さっきまで。こんだけバギーだけで交換できるってどないやねん。いや、これ交換しようかな。交換して武器作ろう。うん。さすがにね、ま、武器に、本体にぐらい置いときたいけど、でも無課金なんで、でもね、ビッグマムの武器めちゃくちゃ強いですからね。これも、ね、なんならこっちも、こっちめちゃくちゃ強いですよね。はい。というところで、はい、終わりたいと思います。ビッグマム、片栗のお兄ちゃんで、どこ行こうかな。ちょっと、なんか、ビッグボスチャレンジちゃう。ビッグボスカワウソも、ね、ダンジョン動画とか撮りたいんで、はい。頑張っていきたいと思います。じゃあ、次は、柴犬丸で、多分この後動画上がると思うんで、はい。楽しみにしていてください。それでは、ここまで見ていただいてありがとうございました。皆さんもお疲れ様でした。ぜひね、チャンネル登録、高評価していただけると励みになります。僕、ずっと襟なんかクイーンってなってたな、今。ずっとクイーンってなってたな。恥ずかしい。はい。ちょっと直らないんで。はい。次の動画で直しておきます。はい。あと、Twitter のフォローもよろしくお願いします。公式 LINE とか載ってるんでね、概要欄もチェックしてみてください。それでは、また次回お会いしましょう。バイバイ。